桜大戦、前回の続きからプレイしていきましょう。さて、どっから始まるか。見回りが終わって、あの綺麗な人、一体誰なんだろう。でもさ、知らない人にいきなり指舐められたら、引かない？あんな夜中に劇場の中にいたということは、帝劇の人なのかな。でも、ここに来て1ヶ月一度も会ったことはなかったし。はあ、もう一度会いたいな。惚れたか。治ったそれ。さあ、みんな、張り切って修理しましょう。なんや、さくらはん。えらい張り切りようやな。うん。昨日の失敗でちょっとは懲れたんじゃないかしら。ねえねえ、さくら。お兄ちゃんがいないよ。どうして？昨日遅くまで舞台の修理をしてたから、寝かせてあげましょう。あ。修理どころじゃなくなったな。来ましたわね。みんな、修理は中断よ。指令室に集合して。待ってます、待ってましたで、ね。いよいよ、うちと後部の初陣やな。アイリスは？行きましょう、みんな。ここ、絶対桜なんだな。さすがに2話だし別の人来るかなと思ったけど、この絵売ってくんないかな。売ってたのかな昔。額にいて飾りたいな。マリアさん、帝国歌劇団花組、出撃準備完了しました。うん、クロノス会は芝公園を襲撃中だ。やっぱ公園ばっかりなんだな。芝公園、確かあそこには最近、帝都タワーが建ったばかりだわ。防衛戦か。そんな大事なものを破壊されるわけにはいきませんね。帝都タワーは東京全域の電波の発信、中継地点なんや。あそこを破壊されたら、軍の暗号通信からお茶の間のラジオまで根こそぎパーやで。しかし長官、芝公園までの距離を考えると、後部ではとても間に合いません。わかっている。心配するな。今回は、ショーゲーマルで刺激する。ショーゲーマルって何ですか？ショーゲーマルにもついに出航の日が来たんやね。まあ船っぽいんだけど、ショーってつくから飛ぶのかな。つまんない。アイリス、また俺すまんなの。アイリスの公務も直できるよって、ここは辛抱やで。うん、よし、大神、出動命令を出せ。一人に言うのもどうなん？出撃せよ。目標地点、芝公園。これで上がるっていうのもおかしなもんだよな。少尉、プールの借り、必ずお返しいたしますわ。頑張ってね、お兄ちゃん。頑張りましょう、大神さん。うちの戦闘服姿、大神班。大神班は初めてやな。結構似合っとるやろ。もちろん、よく似合うよ。よっしゃ、張り切っていこうか。よし、総員後部に登場。出撃準備に入れ。おしゃれだよね、戦闘服ね。あのパイプみたいなやつは何なんだろうな。ずっと気になってんだけど。さあ、うちの可愛い後部、いよいよあんたの出番やで。うちと一緒に頑張ろうな。よっしゃ、行くで。リー・コーラン。今日が初の晴れ舞台や。初の晴れ舞台って言うか？言うか？ん？結局弾丸列車なのでは？あれ？ショーゲーマルは？え？え？こんなん秘密にできねえだろう。あれ？なんか機密とか言ってましたよね。これあれか、正体が秘密なだけで別にこういうのはいいんだ。めちゃくちゃでかいけど。
めっちゃグワングワン入れてるけど中の人大丈夫か？さて、叩き止めっすぞ。ここでセーブはいいでしょう。状況だけ確認しとこう。気力十分、普通の気分、気力十分、普通の気分、気力十分。あ、気力でこのあれなんだ、ちょっと変わるんだ。気力ってどうやって変えれんの？選択肢か。やっぱりさて、コーランちゃんがどういうタイプの鉱物なのかが気になるな。やっぱ火力型かな。で、タワーは？緑のやつがいるけど。オンキリキリバサラウンバッタ、オンキリキリバサラウンバッタ、オンキリキリバサラウンバッタ、呪文？オンキリキリバサラウンバッタ。めっちゃ言うやん。え、何それ？それがた、あ、違うよね。その後ろだよね。マトの門は見えたり。マトの門。そこまでや。そこまでや。と。誰に構えてんの？見る方向全然違くない？低っ。思ったより低いな。データタワーは後回しだ。先に奴らを始末してくれる。敵を全滅しなさい。そうしなくてはデータタワーを守りきれないわ。ちゅうことはデータタワーを壊されても任務失敗ちゅうことやな。よし、データタワーを守ってみせる。待ってください、少尉。敵はすでに大掛かりな戦闘準備を整えています。これは砲台のようですが、横に並んだ目標を狙うようです。横に並んだ？ああ、そういうことか。破壊して進みましょう。これは蒸気スタンドです。忍耐力を回復できます。ここを確保すれば有利ですね。へえ、結構戦略性が問われてくるんだ。戦況は分かった。よし、戦闘開始だ。移動。これどっち側？やっぱこっ、あ、上登れるんだ。普通に登れるんだな。コーラン、攻撃いける？いけるな。ほい。おお、いいねいいね。そこそこ。行きますわよ。うん、行ってくれ。やっぱ調子いいから移動がそこそこいけるな。よし。通常攻撃。上行けないんだ。そうか。じゃあ防御だな。あれ？あれ？あ、こうか。違う。防御。移動。ここで10だったらいけるかな。通常攻撃。いけ。オッケー。すみません、すみません。そこ。そこ。オッケー。まず一体。移動。とりあえず固まるか。違う。で、防御。頑張ってや。うん、頑張るで。移動。一番前に出るべきだったかな。多分狙われるよね。合体？え、何？疾風にして聖水のごとく、神壇にして烈火のごとし、飛竜上雲、龍空放水、聖熱天照烈火。合体攻撃？え、殴り合ってるようにしか見えないんだけど。強っ。やったやったで、うちの初白星や。よし、その調子だ。うわ、来てる来てる。
厄介だな。でもそんな聞かねえな。あの砲台を先に片付けんとな。やば。大丈夫か？大丈夫だな。攻撃来るか、やっぱり。結構厄介だな。あれは10世紀頃うちの国で開発された火線注文や。火線？火線、地下学校で習った空飛ぶ爆弾のことか。そや、でも本物にお目にかかるのは初めてや。気ぃつけてな、みんな。え、どれのこと言うてんの？行くで、うちの初仕事や。いや、さっきもしてたけどな、別に。仕事は。ここで狙えるよね、多分。攻撃、オッケー。行くで。これ周りにも効果あるんだったら場所考えた方がいいかもしれんな。もうちょっと。おほほほほほ。めっちゃ割れてるやん。攻撃。はい、死ね。ダメか、残るか。じゃあ防御しとこうかな。次の目標はどこ？ね、うん。攻撃。そこ。で、どうしようか。防御しとくか。私が頑張んなきゃ。そうね。移動。攻撃。よし。とりあえず二人に残ってもらって、棒髪は先に進むか。届かないよな、こっから攻撃ラン。届かないな。防御。あれはあれか、体力が回復するだけか。じゃあ別に。よし。全然良くないけど。防げ防げ。オッケー。動くなよ。なあ、おがみはん、うちはどう戦えばいいんやろか。最前線後方、遠距離攻撃だよね。当たりや、さすが隊長やな。うちの能力をよう分かっとるで。敵が固まってるところはうちの攻撃が役に立つで。あ、やっぱそういう系なんだ。そうか。じゃあこの辺に出して通常攻撃で当たるな。ええ感じやで。おお、いいじゃんいいじゃん。で、どうしよう。攻撃、通常攻撃で潰す。でもあやめさんもあれだよね、後ろに貫通できるのか。投げ縄使ってるだけにそういうこと言う。よし、進軍進軍。で、あやめさんじゃねえよ、すみれさんだよ。攻撃当たるか。当たるな。よし、いいね、重火器かっこいいね。で、潰したと。このちょっと嬉しそうにするのいいよね。かわいいよね。よし、このまま進軍で、マリアはここで止まりだね。よし、じゃあさくらでこれを潰すか。通常攻撃いけるか。あ、勝手。移動。これでもあれか、コーランで潰すのがやっぱ効率いいのか。だいぶきついね。あと一発か。あ、やば。でもそんなにダメージないんだよね。あそこに居座られるのうざいな。
移動。どこだ？ここに行けば多分いい感じに当たるな。オッケーオッケー。よし。コーラ強いな。特にこういう状況での強さが半端ないな。よし。やったで。やったで。移動。どこまで行く？ここまで行っとくか。通常攻撃。無理だな。必殺。あ、いける？マジで？神崎風神流、胡蝶の舞。お、いいね。やりましたわ。やったね。移動だ。これ、こっち側行けないか？もしかして。あ、これ。え、ちょっと待って、これこっち側パーンって行くのは無理か。無理か。無理そうだな。ちょっとこっち側行くか。必殺届かんな。じゃあここでちょっと待って、防御。とりあえずこいつを壊しとこう。よし。やったわ。やったね。で、移動だ。とりあえずさくらと大神に最善に行ってもらわんと。うちが応援してるで。ありがとな。移動。よし。で、防御。あ、ためでもよかったな。多分普通に攻撃しには来れないだろうし。あ、来たわ。防御でよかったね。防御してこれか。結構強いな。攻撃。攻撃当たんないか。ちょっと移動しようか。移動。よし。で、攻撃いけるか。いけるな。オッケー。ええ感じやで。当てろよ。当たらないっていうのはないのか、このゲーム。スパロボだとめっちゃあるからな。よし。やったで。強いな。移動。とりあえずざっと移動して必殺技使ったから試するか。試しといて、で移動。よし。で、ためは無理か。そう、防御だ。私が頑張んなきゃ。うん。移動。よし。二手に分けた方が良かったな、やっぱ。結構、なんか、ぐるっとしてる感じがする。移動。大神最善に行け。で、ためろ。いいぞ、いいぞ。移動。なんで来ないんだろう。何かを待ってる。通常攻撃。当たんないか、さすがに。ため。よし。行きますわよ。行ってくださいわよ。で、あ、かぶれないね、やっぱ。で、ダメ。よし、いいぞ。で、移動と。マリアさん、ここにやんの怖えな。よし、ここで、必殺。縦方向だけか。縦方向だけか。じゃあ、防御で。で、これでも、ここの直線上にやるのはまずいよな。必殺。無理か。じゃあこれで防御。多分来ないと思うけどな。移動で、大神をちょっと縦にしよう。で、どうしよう。防御かな。試したいんだけどな。こう来るからな、ダメージで増えるしな。よし。
大神だけ狙われてんな。よし、いいぞ。小ダメージで済んでる。うちを見ててよ。おお、見とくで。移動しよう。よし、ここまでガバッと移動して、で通常攻撃。河川壊せるかな。河川っていうのが、感じやで。いけるか。火力は高いからな、えらい。よしよし、いいぞいいぞ。やったで、やったで。移動。すみれさん、俺の采配ミスのせいでめちゃくちゃ遅いな。鈍行だな。違う違う違う、回復しとく。回復がどれぐらい回復するのか分かんないけど。死にたいなら前に出なさい。かっこいい。どうしようかな。普通に攻撃でいいか。で撃って一撃じゃ多分無理だろうな。あ、いけた。さすが。適正距離とかもあんのかもしれないな。移動。ちょっと回復を取ろう。で、ん？どうした？私が頑張んなきゃ。うん、そうだね。移動しよう。回復のとこまで。いけるか。よしよし。いいぞいいぞ。で、防御。攻撃。で、どうなる？まだか。ダメか。移動しよう。ちょっと回復の周りに集まろう、みんな。あ、やべ。あ、そっち？そっち？あ、そっち来る。行くで。予想外だな。孤立してる方を狙われると思ったけど、こっちでなんかみんな弾取ってるみたいな感じの方を狙われたな。よし、敵は全て片付けたな。いいえ、あれを見てください。何？何ですのこの異常な容器は。容器？化け物？なるほど、こやつらがサタンを。やっぱなんか気にはしてたんだな。貴様何者だ。我は天界。天界。偉大なるクロノス界の総帥、帝都の最初にして最後の支配者である。まだ支配してないよね。気が早いんじゃない。何？我が野望を阻む愚か者どもめ、姿高いわ。ほう、うぬらに我が相手は務まらぬ。そんな強いのかこいつ。サタンが超弱いって話ん？何あれ。どうした急に。消えた。あれは何だ。何？隊長、今までの敵よりも強力です。防御中心の陣形で行きましょう。うちを見ててよ。はーい。攻撃届く？届かないよね。じゃあちょっと試しよう。あいつが来るのを待とう。でそうだな、待機。スミレ行けるか？大丈夫か？狙われそうだな。ため。で、マリアもちょっと減ってるからな。で、遠距離系だから、後ろに据えとこうか。で、待機。私が頑張んなきゃ。うん。とりあえず前に出ろ。で、防御。回復しとこうか。いける？よし。で、ためよ、あ、
ためいける？ためいけるな。オッケー。どこまで来る？え？チャージしてきた。マジか。そうだな、移動で。どうしようかな。この辺？ここだったらいける？これで、通常攻撃。あったんね。ちょっと待って。戻させてくんね。もう一歩だったな。今 HP どれぐらいだ？相談って何？おそらく協力、うん。情報。あ、耐久力全然減ってないじゃん。じゃあ、ちょっと待って。間違えた。これで、違うな。こうだ。これ、ボタン間違うんだよな、結構。よし。で、スミレの通常攻撃。影ってなんだ？ほら！強っ！嘘でしょ。恐ろしく強いんだけど。マリア、必殺。いけるか？なんて？マジなんて言ってんのか聞き取れないんだよね。ヘリが全然だな。私が頑張んなきゃ。おう、とりあえず前線行ってくれ。前線行って必殺行く？いやでもな、敵の攻撃がどれぐらいか分かんないから、一旦防御で防ごう。頑張ってよ、大神派。はーい、移動で、ためだ。大神はためよう。よし。どれぐらい持ってかれる？うそ、防御でこれ。正面から戦っては勝ち目がないわ。蒸気スタンドの上に乗って機会を伺うのよ。この声本当に誰なんでしょう？誰なんでしょうって。移動しよう。ちょっと、引け。やばい。これはやばい。ちょっと待って、これで防御。ちょっと待って、どうしようかな。ためでちょっと一旦さ、あやめさん、あ、無理だこれ。ためちゃったせいで防御できねえわ。ちょっととりあえず逃げろ逃げろ。死にたいなら前に出なさい。移動。ちょっと後ろで。そうだな、誰を盾にするかなんだよな。そういう話になってくるよね。よしで移動しよう。さすがにやばい。で防御。大神防御で終わろう。この必殺技が怖えな。うちを見せてよ。移動。とりあえず引いて終了。何笑ってんの。移動。スミレもまあいけるからな。でもまあちょっと引こう。で待機。次の目標はどこ？とりあえず撃ってもらうか。通常攻撃あんま効かないんだろうけどな。敵のやつが溜まってるのが怖えな。よし、とりあえず回復しよう。 OK で防御かな。で
どうしよう。徳って、あ、かばう？かばうってなんだ。移動。とりあえずこっちまで。飛行。かばうってなんだ。マリア、君の背中を回してくれ。これ、とりあえず使ってみて終わろう。かばうってなんだ。え？あ、身が、え？ゼロ。くそ、なんて強力な。敵の本体を探知したわ。これ、これから、小ゲーマルで砲撃します。砲撃しますって。あいつか、あれが本体のようね。本体を倒せば亡霊も消えるはず。あとは任せたわ、大神隊長。了解。前期本体を集中攻撃せよ。移動しよう。めっちゃ移動できんな。いける。あ、てか普通にこっち。あ、降りる方はいけるんだ。必殺。当たる？無理か。通常。無理か。じゃあ、これで、終わりだな。行きますわよ。うん。とりあえず、炭でも移動して、あいつに構ってもしゃあないしな。次の目標はどこ？はい。とりあえず、逃げるぞ。どれぐらい逃げれんのかな。マリアさん、とりあえず防御して。移動。もうちょっと早くな、敵の正体とか分かってればな。移動。置いてきたのにな、スミネさんとか。で、どうしようか。かばってみるか。よし。逃げようとしてんな。なんや、蹴ったの動きやな。やーべえ。やーべえぞ。とりあえず、ここまで行って、必殺で決めろ。いけるだろ。当たんない当たんないか。侍って書いてあるけど。当たれよ。行くぜ。どれぐらい減る？強いかな。結構だな。行きますわよ。うん。移動。こっち側行って。スミ必殺当たる？当たるな。よし。神崎風神流。なんかスミレの必殺技ばっかり使ってる気がするな。いいね。で、移動。さてと。道を探してもらおうか。必殺はできないよな。オッケー、通常攻撃でいこう。そこ。あと半分いかないぐらいは一応削れたけど。よし。さくら必殺が使いづらいんだよな。よし。これで待機。移動。大神もなぁ、至近距離だけだしなぁ。オッケー。これで。むしろなんか、どうした？どこに向かっ、どっ、あ、塔か。帝都タワーのようです。トロイスクマに破壊しなさい。なんだって、クソさせるか！うちを見ててよ！おぉ、見とくで。移動。必殺いけるか。さすがに当たるだろう。よし、必殺決めろよ。合体しか見てないからね、今。頑張りや、うちのチビママたち。え、強っ。えらい強いな。行きますわよ。お、あやめさんでる。あや、すみれさん。あやめさんと俺なんでこんなに出てくるんだろう、名前。すみれさんでラストか。いいね。それ！なぎなたってかっこいいよね。よし。
やったぞ。まあ、私がいれば当然ですわね。そうだね、今回。鬼神のような活躍だったね。オオカミくん、よくやったわね。ほら、あれ行こうか？あれか、指舐めの女の人か。勝利のポーズ、決め！決め！ああ、マリアさんの笑顔に癒される。アイリスちゃんも早く加入してほしいな。見たいな、アイリスちゃんの期待。どんな感じなんだろう。どんな感じっていうか、どういう戦法を取るんだろう。よし、じゃあ、このまま行こうか。次回予告までちゃんと見ないとな。ゲーム再開。次回予告までが短いからな。ご苦労様。うん、ありがとう。やっぱ艦長みたいな感じなのかな。え、こちらが帝国歌劇団副司令花屋敷支部長班です。帝国歌劇団の副司令で花屋敷の支部長なん。副司令藤枝彩芽です。よろしくね。俺この人の名前をずっと呼んでたのか。よろしくね、大神くん。こちらこそよろしくお願いします。隊長には瞬間の判断力が必要よ。はい、あなたには期待しています。しっかりね、大神くん。頑張ります。はい、頑張りましょう皆さん。むすっとしてんな。どうしたさくら、嫉妬が。来るぞ次回予告。間違えた。間違えたって違ったな。帝国歌劇団め。違ったことがショックでむせてしまった。あくまで逆らうのか。ならば。はい。この天界の真の恐ろしさ、たっぷりと教えてくれるわ。あそこで塔をお前がへし折っていれば、余計っていうか怖さは分かったんだけどな。ここにみたいな感じでしょ。帝都殲滅、抹殺帝国歌劇団。強靭無敵最強みたいな言い方するけど。え、何そのちっちゃいやつ。ああいつらも一応あるんだ、そのなんか何自我みたいな。ロボットだと思ってた。生き物なんだ。あ、次回予告。さよなら私の青春、さよなら私の恋、私の時間はあの戦争で止まっている。次回桜大戦、俺は隊長失格。大正桜にロマンの嵐。やったマリア3回だ。ロケットだけが知っている。やったー。隊長失格とか出てたけど、知ったことか。はい、ということでじゃあここで一旦切りましょうか。それではご視聴いただきましてありがとうございました。よければ次回もよろしくお願いいたします。